食卓に料理が一つずつ並べられていきました。湯気は立っていましたが、誰もおいしそうとは言いません。平日の夜、ただそれだけの時間です。祖母はいつもの席に腰を下ろしました。背もたれに体を預けるその動きは少しゆっくりになっています。80を過ぎてから無理をしないようにしていました。箸を持つ手がわずかに震えます。それを見た家族はいましたが、誰も口にはしません。気づかないふりをすることに慣れていたのです。これ、最近の店の惣菜。夢が何気なく聞きました。祖母が作った料理だと分かっていながら、そう聞いたのです。声は柔らかく、責める調子ではありません。祖母は小さくうなずき、そうですよとだけ答えました。それ以上説明はしません。味についてどう思ったか、聞かれなかったからです。ちょっと薄いね。嫁は笑いながら言いました。冗談のつもりでした。その一言で場が和むと信じていました。孫はスマートフォンから目を離さず、こう続けます。最近の人って気が利かないよね。誰か特定の名前は出しません。だから安全だと思っていました。息子はそれを聞いて、少し得意げに笑います。まあ、そういう人たちは仕方ないだろう。社会の話をしているつもりでした。でも、言葉は確実に線を引いていました。祖母は黙ったまま、湯飲みを口元に運びます。中のお茶は少し熱く、ゆっくり飲む必要がありました。その時間が祖母にはありがたかったのです。祖母は思います。昔、同じような言葉を自分も使ったことがあったかもしれない。忙しく余裕がなかった頃の自分を思い出します。だから注意はしません。叱りもしません。今ここで言っても、この家族は変わらないと分かっていたからです。高いところから見下ろす言葉は、大声でなくても人を傷つけます。祖母は長い人生で、それを何度も見てきました。そして自分が受け取る側になった今、静かにそれを受け止めていました。食事は最後まで無事に進みました。笑い声もあり、大きな問題は起きません。けれど、誰も気づかないうちに、この家の中で大切な何かが少しずつ削れていったのです。祖母は箸を置き、そっと手を重ねました。何も言わず、何も残さず。この夜は、ただ心にしまわれるだけの出来事として、食事が終わると、家族は自然にそれぞれの場所へ散っていきました。誰も悪気はありません。それがこの家のいつもの流れでした。リビングにはテレビの音だけが残り、祖母は湯飲みを両手で包んだまま、しばらく動きませんでした。会話の中で投げられた言葉が、胸の奥に沈んでいくのを感じていたのです。言わないという選択は弱さではありません。相手の心がまだ閉じているとき、言葉が葉になります。祖母は長い人生の中で、それを何度も見てきました。自分の部屋に戻ると、祖母はそっとドアを閉めます。部屋は狭く、静かで、安心できる場所でした。ここでは、誰かに見下されることも、役に立たない存在のように扱われることもありません。祖母は小さな鏡を見つめ、深く息を吐きました。言葉を飲み込むたび、少しずつ自分の中の何かがすり減っていく感覚がありました。それでも、今日はまだ耐えられる。そう判断したのです。翌日から、祖母は目立たない準備を始めました。誰にも知らせず、誰にも相談しません。タンスの奥から古い服を取り出し、もう着ないものを静かに畳みます。一枚一枚に、その服を着ていた頃の自分が重なりました。写真の箱も開けました。若かった夫、幼い息子、笑っていた家族。その一枚一枚が、ここまで生きてきたという証のように思えました。息子はその様子を見て、冗談交じりに言います。終わりかつみたいだな。祖母は笑ってうなずき、それ以上何も言いません。
準備は死のためではありません。残される人の手を煩わせない、それが祖母の最後まで変わらない考えでした。家族は祖母の変化に全く気づいていなかったわけではありません。ただ、その変化を問題として受け取らなかっただけでした。祖母が以前より口数が減ったこと、食卓で先に箸を置くようになったこと、会話の途中でふっと視線を外すことが増えたこと、それらはすべて、年を取ったからという一言で片付けられていました。息子は仕事の話に追われ、嫁は家事と予定に追われ、孫たちは自分の世界で忙しくしていました。誰も悪意はありません。ただ、祖母の沈黙を受け止める余裕がなかったのです。沈黙は怒りや不満の表現ではありませんでした。それは、これ以上心をすり減らさないための祖母なりの距離の取り方でした。祖母はそのことを誰にも説明しようとはしません。説明すること自体が、また自分を低い位置に置く行為だと感じていたからです。分かってもらおうとする気持ちが、すでに少し疲れていました。夕方、祖母は一人で台所に立ちます。洗い終えた食器を拭きながら、家族の声が背中越しに聞こえてきます。笑い声もあります。楽しそうな空気もあります。それでも、その輪の中に自分がいないことを、祖母は静かに理解していました。沈黙は拒絶ではありません。それは自分を守るための最後の選択でした。家族はその意味をまだ知りません。その朝はあまりにも静かでした。祖母の部屋から物音がせず、目覚まし時計の音だけがいつもより長くなり続けていました。家族の誰か外変に気づいたのは、朝食の準備を始める時間になってからです。呼びかけても返事はありません。ドアを開けると、祖母は布団の中で眠るように横になっていました。その表情は穏やかで、苦しんだ形跡は見当たりません。ただ、もう目を開けることはありませんでした。救急車を呼び、病院へ運ばれましたが、結果は変わりません。医師の言葉は丁寧で、事務的でした。老衰ですという一言が重く空気に落ちます。家族はその場で何も言えなくなりました。祖母が何も言わずに言ったことが、なぜか胸に残ります。怒りも、不満も、感謝も、すべて言葉にされないまま終わったことに、説明のつかない不安を覚えたのです。祖母は、最後まで自分の気持ちを押し付けませんでした。それが優しさだったのか、それとも諦めだったのか。答えは、まだ誰にもわかりません。葬儀が終わり、家に静けさが戻った後、息子は祖母の部屋を整理し始めました。必要最低限のものだけが整然と並んだ部屋は、まるで最初からこの日のために準備されていたかのようでした。引き出しの奥から一通の手紙が見つかります。封筒には、息子の名前だけが丁寧に書かれていました。中の便箋には、長い説明はありません。ただ、短い言葉が並んでいました。人を見下す言葉は、自分が一人になる準備でもあります。息子は、その一文を何度も読み返します。すぐには意味が飲み込めません。でも、祖母の沈黙と、その穏やかな表情が重なり、少しずつ胸の奥に沈んでいきました。祖母は叱らなかった。責めなかった。ただ、最後に一つだけ、伝えたかったことを残したのです。祖母がいなくなってから、家は静かになりました。音が消えたわけではありません。テレビはついていますし、家族の会話もあります。それでも、どこか落ち着かない気が、部屋の中に残り続けていました。息子は最初、その理由がわかりませんでした。祖母に叱られていたわけでもなく、世話を焼かれていた記憶もそれほど強くありません。むしろ何も言わない人だったという印象の方が強い。それなのに祖母がいなくなっただけで、
家の中の空気がこんなにも変わることが不思議でした。ある日、食卓に座ったとき、息子は気づきます。祖母が座っていた場所が、無意識のうちに開けられていることに、誰もそこに座ろうとしない。特別な決まりがあるわけではないのに、その席だけが静かに空白のまま残っていました。祖母は家族をまとめる言葉を持っていたわけではありません。正しいことを声高に語ることもなかった。それでも誰かが強い言葉を使いそうになると、少しだけ視線を下げ、黙ってその場にいることで空気を和らげていました。今思えば、祖母は同じ高さで人を見る役割を担っていたのです。上からも下からも見ない。比べない。裁かない。ただそこにいる。その存在が消えたことで、家族は初めて自分たちの言葉の角度に気づきました。冗談のつもりで言った一言が、誰かを下に置いていなかったか、効率や正しさを理由に、人の気持ちを後回しにしていなかったか、失ったものは、家事を手伝ってくれる人でも、家にいる安心感だけでもありません。人を見下さずに済む基準。それを祖母は黙って示していたのだと。息子はようやく理解しました。祖母がいなくなった日常は、少しずつ形を変えていきました。劇的な出来事はありません。誰かが突然、優しくなったわけでもない。それでも、確かに変わったことがあります。家族は、言葉を選ぶようになりました。すぐに結論を出さず、相手の話が終わるまで待つ時間が増えました。沈黙が気まずいものではなく、考えるための時間として受け入れられるようになったのです。嫁は、祖母の写真を見ながら思います。あの人は何も言わなかったのではない。言わなくても伝わる距離で、ずっと家族を見ていたのだと。息子は手紙の言葉を何度も読み返しました。人を見下す言葉は自分が一人になる準備でもある。その意味が日を追うごとに重くなります。祖母は誰かを責める代わりに、自分の姿勢を最後まで変えませんでした。それは簡単なことではありません。言い返さず、正しさを押し付けず、それでも尊厳を失わない。祖母はそれを一生かけて実践したのです。朝、カーテンを開けると、柔らかな光が部屋に差し込みます。祖母のいない家は、もう二度と元には戻りません。それでも、この家には確かに、祖母の生き方が残っています。声ではなく、態度で、言葉ではなく、沈黙で、それが祖母の最後の教えでした。家族は同じ高さで人を見ることを、これからも忘れないでしょう。